やっほー、たくまだ。今日も会えて嬉しいよ。やっさん、こんばんは。俺も連れてってや。からも連れてってよ。ただ、こんばんは。エイトルさん、からっぽ、やっほー。あ、コメントすんの。イーサン、俺ちぃ、からもじゃだよ。俺もちぃ、やっほー。空がいいやつさん、おはよう。いないってやつさん、おはよう。六本木ヒルズ行きましたよ。先輩方がライブやってたところのステージはまだあったから、そこを見てきた。ステージだけね。かなこ会いに来たよ。やっほー、猫さん会いに来た。あ、かなこ。かのこはちなみにここの奥にいます。目の先なんか好きなアイドルのグッズの開封の儀をしてました。かの彼女がかなこがつちりんさん、ただいまなさい。やっほー。フラペチーノさん、ありがとう。いでさんのことは5メートル、ちょっと20メートルが六本木そうに行ってきて、森美術館にずっと行きたくて、もうこれは本当に高校の頃からずっと行きたかったんだけど、なんかそんな、なんかさ、やっぱ1日東京にいるとかがあんまなくて、個人的にディズニーの帰りに東京にちょっと観光に行くとかはめっちゃあったので、高校時代だからなかなか行けなくて、その六本木森美術館にやっと行けた。そう、かなっぽ新幹線止まってなかった、電車だよ。ピスキさん、わかな、みそかさん、こんばんは。かなっぽドラえもんとか、ドラえもんなんかいっぱいいたんだけど、どういうことあれ、どういうあれ、なんか、え、なんかさ、なんか大量にいたところなかった、めっちゃみんな写真撮ってるしと思って、今日漏れてる、やったー、嬉しい。ヒーさん、あれちいかね、やっほー。かなぼいつも見て思う、かわいいですね。かなさん、嬉しい、ありがとう。そんなこと言ってくれると照れますよ。安坂さん、こんにちは。のりさん、かなぼ、だいちゃん、かなぼ、かおりさん、こんばんは。そう、めっちゃ楽しかった。東京、ほぼ東京ってくらい近い、そう、あ、静岡はね、そう、広島と比べるとめっちゃ近いかもしれない。赤坂さん、こんばんは。スワンボード六本木にいた、そうだよ、こうやって恋で名前覚えてくださってるのは嬉しいですね。そうだよ、覚えるに決まってるじゃん。あんな嬉しいこと言われたら、お見送りで。こうちゃん、こんばん。ギヒルズに、六本木ヒルズってギヒルズって略すの、初めて知った。水色の洋服、やった、嬉しい。静岡とだと余裕で日帰りに東京行けるね。そうなの、余裕なんだよ、余裕。答えでしに行こう、一緒に行こうよ、連れてってよ東京まで一緒に。でしょ、人が多いですよね。アートに関心があったとは。そう、なんか美術館巡りはもともと好きで、高校生の頃放課後とかよくしてましたよ。でも最近はそんなこともせずって感じでしたけど。あ、やば、下がっちゃう。映画のドラえもんが並んどるよ。すごいよね、なんか、なんかさ、そのテレビ朝日らへん、ちょっと待って、引く。テレビ朝日らへんのところにいたんだけどさ、なんかうろちょろしてて分かんなくて、どこ行けばいいか分かんなくてさ、その友達と合流する前まで六本木で一人で美術館行ってたんだけどさ、そしたらさ、ドラえもんがいっぱいいてさ何このイベントと思った。今日何かいつも以上に可愛い、ありがとう。こうちゃん、たくま、かなっぽ、嬉しい。ソリオさん、こんばんは。みそかつさん、かなちゃん、やった、ヒルズに住もうな。みんな住もうね、絶対。かなおが住んだらみんなお招待してあげる、ラブカフェ。パパが今日もかなりのなんかあれを楽しみにしてるよ、言葉っていうの、なんていうの、イエイ。たけさん、こんにちは。テレ朝地帯すごいよね、あそこ。なんかめっちゃめっちゃめっちゃ、ふたつくりじゃない、久しぶりだ、確かに。でもね、なんかなかなか休みの日にふたつくりしないかも。本当はね、今日読売ランドにどうしても行きたくて、読売ランドに行きたい行きたいって思ったけど、読売ランドはやめました。暑いかなと思って、室内に入れるところがいいなと思って六本木に行きました。気分的に、言葉、何の言葉、カナウを遊ぶ言葉。空がうにゃつさん、ありがとう。真珠カバおテーマさん、マリチーかな、こんばんは。ヤマピーさんも、こんばんは。そう、すごかった。なんかいろんなイベントがやっててさ、こんなにイベント、夏のイベントやってるんだって。お台場と迷ったんだよね。お台場も今なんかやってるじゃん、なんかなんだっけ、海賊王みたいな、大気圏王みたいなやってるじゃん。ちょっと待ってね、どうしよう、どうするちょっと待って、ちょっと待ってね、めっちゃ縦に行く、ちょっと待って、めっちゃなんか引く、顔ほぼ映ってないやんこれどうしよう、ちょっと待って、あ、やばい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 、こうかな、押さえとくわ。やっぱり今日も暑かった。六本木日帰り、六本木日帰りだよ、日帰り、全然日帰り。
ライオン遊んできて、途中から渋谷で友達と合流して、友達、そうアイドルの子なんだけどね、その子といろいろ話して、美味しいとこ連れてってもらって、美味しかったところで、その後もバイバイして帰ってきた。今日も暑かったよ。ダンスさん片っぽ、ヤッホー、ダンスさん、ヤッホー。あ、そう、冒険王ってあれ何があるの？あれ、そこさ、めっちゃ気になってさ、子供向けなんかなどう思う？行きたいんだよね、あそこめっちゃ。あともう一つ行きたいとこあった、どこだっけな。 TMFM さん、はじめましてじゃないよ、来てくれてありがとう。今日瀬戸の聖地さん、こんばんは。しっかりしてよ、しっかりしてるよ。本当だよね、この土台がね。とうとうありがとう、瀬戸の聖地さん。カツオさん、こんばんは。電車で行ったん、電車で行った、電車で行った、電車で行った、全然電車で行きました。なんかいとこと行ったんだけど、いとこはあれだった、なんかハリーポッターのやつ行ってた。よくわかんない、私わかんないけど、ハリーポッターのなんか私にはわからないやつ。でもダンスの先生も行きたいって言ってたんだよね。なんか東京になんかハリーポッターのやつができてめっちゃ行きたいんだよねみたいな言われたけど、私ハリーポッター本当に知らないからわかんなくてね。それのコツだったんだって今。ワッフルチキン、そう、ワッフルチキンだ。あれめっちゃ美味しかった。チーカーウサギちゃんをしたいぬぐるけさん、あげません。私がさ、めっちゃ頑張って撮りました。日帰り意外とね楽。アイドルの友達多いな。そうなの、アイドルの友達多いかも、確かに。え、次はひなのちゃんと遊びたいねって話したの。ひなのちゃんと予定が空いてたら。乃木坂の近くじゃない、乃木坂の近く。つたさん、こんばんは。 HKT さん、こんにちは。こんばんは。今度渋谷のカフェに聖地礼巡礼してくる。え、してきて、本当に。え、あそこ、しかもさ、なんかさ、出た時にさ思ったんだけど、あそこの会場って割とさ、ライブアイドルさんがさ、のライブしてない、あのなんかなんだ、近未来感みたいなところ、なんだっけな、ちょっとネオ感があるさ、あの会場と思ってさ、あそこ行きやすいんじゃない、割と。しかも近かったかも、渋谷から。確かに偶然やね。今日妹はやばい、カノルリア いないの。千代田区ってどこ、チーカーブースあるんじゃない、どこにチーカー、あ、ね、冒険王に、冒険王吐くとこよ、なわけないだろ。なんかみそかつさんが日本語喋ってるとおもろいね。いつもかなうちゃんしか行ってこないから。ユニバ行きたいね、かなもユニバ行きたい、連れてってよ。でもね、ユニバ行きたくてね、リアチューとね、リサコとね、行きたいねって話してたんだよね。来る、一緒に。静岡からと電車遠くない、え、そんな、わかんない、私はよく行ってたからかな。将来の夢見てきたん、そう、めっちゃ見上げた、見下ろした。え、人生で初かも、見下ろすのは。あの見下ろした、なんていうの、森タワーだっけ、合ってるからさ、のさところ。え、ディズニーのやつもやってたんだけどね、迷ったの、めっちゃ迷ったけど、うわ、でもディズニーこれ見たらディズニー絶対行きたくなるんだろうなと思って、絶対ディズニー行っちゃうだろうな自分このままって思ったから、我慢して、あの そっちの違う方にした。しかもなんかあれだしね、美術館と言ったらって感じだったし、豊島園ご、あ、そう、豊島園のところ、めっくりくり、本当嬉しい、全然そんなことないよ。アーカイブで香川神戸見てました、サンキちゃんがみなそうか、ボンちゃんありがとう、そんなことないよ、めっちゃ嬉しい、ありがとう。六本木行ってたのか、ニアミス、え、なんでどういうこと、六本木行ってたよ、めっちゃ気になってる。え、そう、なんか妹もハリーポッター好きだからいいね。ザッキーさん、かなぽ、やっほー。かなうたん、こんばんぬん、ケロケロ、まだカエルです。いつまでカエルなの。ひなのちゃん違う、AKB の18期のひなのちゃん、久保ひなのちゃんです。実家でかなちゃんも紹介してもらう、どういうこと。おお、近未来館、そう、近未来会館ってところの上のなんかご飯屋さんだった、あのカフェみたいなところが、だからぜひ。アイドル、ライブアイドルっていうジャンルを初めて聞いた。え、地下アイドルですよ、地下アイドルをなんかライブアイドルって言えって、なんか、まあ、この前ファンの方に言われたから気をつけてる、ライブアイドルっていうの。え、今度横浜のやつあるじゃん、横浜のさ、あの
アイドルスターのやつ、なんかもしかしたら友達が来てくれるかもしれないです、その子が。嬉しい、めっちゃ言ったら、え、見に行きたいって、いろいろ教えてくださいました。その子が、このグループはこういう感じで、このグループはこういう感じで、このグループはほぼなんかなんとかでみたいな、楽曲がめっちゃ良くてとか。千代田区は東京のど真ん中。え、そうなの？東京駅かと思ってた。行きます。え、行こうよ、連れてってね。土曜日は大阪に行きます。え、カナも行きたい。六本木の欅、桜坂の展覧会。え、どこでやってたの？カナも行きたかった。今大阪から神戸まで、ちいかわ電車。え、じゃあ大阪から神戸まで電車で行こうかな、ちいかわのやつ見に。私でも横浜行った時にちいかわのブースあって行きましたよ。ユニバなんてしょっちゅう、まさもまたみそかつさんが日本語喋ってる。ユニバそんな生きるのいいのかな、も行きたい。長谷川さんこんにちは。さかなこなみでこんにちは。 KDK さんこんばんは。誰か咳してる。あ、妹です妹です。こんばんは、でんのんさん。東京の真ん中、国分寺だぞ。国分寺って何？ひなのちゃん見たよね、配信してたの。私も見てたよ。青木ちゃんこんばんは。エイリーさんこんばんは。誰かがさかがさがさしてる。そう、妹がなんかグッズの開封をしてて、今これ箱投げてました。娘がハリーポッターにめっちゃ、妹もよ、なんかこんな分厚い本読んでる、やばくない？絶対読めん。地下アイドルさんよく路上ライブしてはるよな。うん、なんか言われたのが、なんかでゼップとかそういう大きい会場に立てるのはすごい羨ましいから頑張ってって言われました。頑張ります。対バンだとしてもなんかその出れないこととかもあるからみたいな。本当にすごいよって、ありがとう。冬物さん、やっほー、こんばんは。やる気ない子だ。友達が見に行ってテンション上がる。めっちゃ上がる。かなえちゃん、さやかのハンバーガー買ってきてね。さやか食べ行こっかなキスしてくれたら、え、しない。ゆうくんはあれちいかな。妹はコーチに行った。いや、コーチに行きたかったけどさ、結局さ、どこも行かないで終わった。このゴールデンウィーク風邪疑惑浮上。俺だってたまに日本語書くって。よかった、かなえちゃん可愛いボットかと思ってた。いや、妹さんこんばんは。もうどっか行っちゃった。ハンキーレジャーコラボ、え、乗りたいんだけど、誰か連れてって。妹いたんですね、紹介してください。え、ダメです。福将軍さんこんばんは。マウさん、あれちいかな。横浜シティと和田山さん以外知らない、申し訳ないけどかなえが興味ない。そんなこと言ってくれて嬉しいよ。でも私割としてたかも。キュルシティさんもしてたし、あとなんだっけ、何者さん、でもなんかよく見たことあるなって思った。いつかでも私はフィッシュボールさんと同じライブ出たいな。ありがとう、空が海にあってさん、楽しみにしてるね。ピップちゃん咳払いみたいな。自分はゆなちゃんがのタイプ。どういうこと？長女なの？次女ん？2番目かな。今やってるの？行けばよかった。もうだって途中暇になってどうすればいいか分かんなかった。多分のゲームはみそかつさんでしょ。なわけないだろ待って、みそかつさんが喋ってるのおもろいんだけど。喋れるんだ。妹推しです。ダメです、もう断っときます。妹に断ってって言います。娘が言うとハリーポッター全部英語。え、カノルイの娘って頭いいの？当たり前か。当たり前。佐藤さん、やっほー。風呂敷ありがとう、瀬戸の先生。お盆休みそう。妹さんも忙しファンでしょ。お姉さんも。違うわ、違うわ、全然。カナのファンです。三姉妹そっくりじゃないよ、カナだけ似てないです。妹とお姉ちゃんはめっちゃ可愛いけど、うちはそんなです。山吹さんこんばんは。呪いが解けないです。だからってしませんよ。ヒカポントラベラーさん、あれちいか。ゼロタピさん、かなっぽ、こんばん。今日ももちろん可愛い。カリさんありがとう。稲妻とかモンバロバとかロックフェス行ったけど、アイドルのフェスは行ったことがない。ロックフェス、ロックフェスってジャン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 みたいな感じ。テルサちゃんにのかなおさん、そう似てる。18期のゆなちゃん、あ、知ってますよ。6期生入ってくるかな。入ってくるとしたら4期生で入ってきてほしいですよ。娘は現金の国立大生やぞ。やば、え、なんで国立大生って何？
潮田さんとても感じこんばんは。やっほー、自宅さんアレジーが東京の女ですか。今日だけ。そんなことないよ、姉妹全員可愛い。え、嬉しい、全然可愛くないよ私は。で、聞いてください、前髪がもうおかしくなってしまって。え、もうこの前髪でいいんじゃない。でもさ、私さ、こういうさ、こうシースルーみたいなあるじゃん、こういう前髪。これさ、高校何年生ぐらいだっかな、1年生ぐらいでやってたんですよね。そしたらクラスの子になんか、え、なんか前髪一本しかないねみたいに言われて、でなんかそれから気にしたんですよね、割とこの前髪で。前髪の量増やしたんですよ、高校の途中から。でもまたなんか減った、またバーコードみたいな前髪になってしまった。母さんこんばん、しばらくユニアの魔法が解けないからカエルでええですよ。姉妹で一番筋力ないんですか。いや、そんなことないよ。筋力っていうか、みんな仲いいからね、筋力はありますよ。みんなめっちゃ似合いそう。やった、嬉しい。国立大生って何が何、え、国立大生って何、頭いいってこと。やだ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 、ほんと最強ですよ。あ、コメントが飛びました。どこだ。かなうちゃん今日も可愛いから見れたので今から仕事頑張れます。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。瀬戸野誠司さん、仕事頑張ってください。ありがとう、頑張ろう。前髪かなんか、やった、指数って何かの撮影仕事するときはええけど普段キープしない。え、だからこれはこれはなんかキープしてないです。適当になって笑われましたので適当にやってこうなるんですよ。だから特にキープはしてない。お墓なカスコにやばい、帰る言われました。どういうこと、髪の話はそこまでだ。うん、なんでなんで、財力、国が作った大学がこうってことは頭いいってこと。あれ違う、いや違う、でも注目です。六本木のタワマン見てきた、六本木のタワマン見てきた。めっちゃ高いですよね。なんであんなに高いんですか。私もね、いつか買いたいですので、誰か買ってください。買ってください、あ違う、間違えたわ間違えました、買ってくださいじゃない、買えるように頑張りました。やば、人に買ってくださいとか言っちゃった、間違えました。静岡の学校はセンスがないね。あ、前髪、前髪のこと、前髪のこと。怖いな、かなちゃんいつまでもうきっとこのコメント見てパパは爆笑してますよ。トシヨスさんおはかな、まこちゃんおはかな、こっちさんこんばん。ヒリヒリ怖いかな、そんなことある、そんなことない。わーさんかな、パジャマじゃないよ、髪の話はセンシティブ。え、そうなの、センシティブなの前髪の話。まあでも前髪はやばっ、ちょっと汗で、まあいいや、うん、誰にも会わんから前髪をバイバイ前髪飛ばしました、どっかに、邪魔なんで。これ髪のこと、お父様、お父様風邪ひいて熱がありました。え、パワー、かなパワーどうですか。あ、でも眉毛映せないんだよね、眉毛描いてないから。ファンにタマを投げたらアイドル、間違えた、アイドル間違えた、タマやっぱいらない、ほんと欲しい。前髪に限らず、前髪のこと、はじめまして、毎日可愛いの自己ベストを更新するかな。いやでもこれ多分これがなんかなんだっけ、すっぴんだったらみんなびっくりする。ひなのちゃん、え、ひなのちゃん、やっほー、え、本物、これ本物っていうか本物顔、ひなのちゃんだ、やっほー、来てくれてありがとう。本物なんかな、嬉しい、やった。ちょっと前髪戻そう前髪戻そう、こんな変な前髪を見せてられない。実は私もさっきひなのちゃんのやつ見てたんよ配信ちょっとだけ。しんちさんあとありがとう。
前髪はキモええやん。本当もう一生飽きないんですよやっぱ眉毛のなさに。やば嬉しい。ちょっと次東京行った時遊ぼうね絶対。嬉しい。斜め焼きが似合うか。本当本当斜めキャラにする。神戸のユンヤンがお父さんみたいなね。聞いた私もそれ。声やめちゃう。え大丈夫ユンヤンさんほらありがとう。本物タワムリアリケポルシュぐらい買ったる。え嘘です。やった嘘ですなんて言葉見えないよ。買ってくれるのありがとう。ズゼさんおはよう。そっと出た瞬間終わった。そうなんだよだからもう無理。もう前髪はもう固めないです。固めたらねなんかベタベタしてしまう。どうしよう。だいぶの時とか固めないといけないけどね。本物の入れ物技をすれば。え会いたい。カナも会いたい。ちょっと絶対次は会おうね。またすぐと東京に行くから私は。やったー。ヤノちゃん今日初カラオケ配信。あ見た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 見ました。それを私は見てました実はダンスさんありがとう。あの真珠真珠ありがとう。広島から帰るどこに。セーラーペンさん割れちゅうかな。昨日とメイク同じ大体同じ。やったー早く会いたい。ちょっとまた東京帰ってくるっておかしいな私静岡なのに。東京にまた行くね。嬉しい。ひなのちゃん楽しみ遊べるの。プレゼント解禁されたらタワマンプレゼントします。頑張ります。やった上限1万円のタワマン1万円のタワマンってどんなもんなんだろう。プラモデルみたいな。髪が細くなっていって焦ってます。髪細い私そこない。あ病院行きたいな。病院行こうかなって今悩んでます。でもさ病院ってさみんなさよくさ病院行くけどさ病院って何してるのって思うんだよね。疑問。ちょっと待って。病院ってさ何する場所なの。私さ今までさひいおばあちゃんがさ、髪の毛切ってくれてたからさ髪の毛切るのは全部さひいおばあちゃんに任せたんよ。じゃあ病院って何するとこなのってめっちゃ思っちゃうんだよね。髪の毛きれいにしてくれんのかな病院。あまり行ったことがない。私昔西野一回だけ一回だけなんかパパの友達のとこ行ったんですよ。で西野七瀬さんあ違うママの弟の友達かとこ行ったんですよ。そしたら西野七瀬さんのあやっぱコンタクト落としちゃったどっかに。えどこ落とした。西野七瀬さんのお揃いのああと前髪にしてください、あ髪の毛にしてくださいって言ったんですよ。そしたら全然なんか違って何が違うかなと思ったら顔でしたオツポルシェのトミカなら。え何トミカってプラレール。トミカトミカプラレール。ポルシェって何。笑われた。何ポルシェって何ですか。知らない。え知らない。やばい知らないと。えでもさ高いやつでしょポルシェって。でも見たことはないかも。え笑われた。妹に笑われました。今日も可愛くないよ。プラモなめんなよ50万くらい。プラモデル。んなんだっけプラモデル。えプラモデルってあれさなんかさゴーカートみたいなやつ。やば前髪。前髪もいっか。去年は無症状で、ね、大丈夫。握手券うわ喜ぶ。俺の推しじゃん西野七瀬さんの前髪。え間違えた西野七瀬さんの前髪じゃなくて西野七瀬さんの髪型だ。外車うわ左と右の逆のやつね。かなた2層に似て。え違うんですよ。なんか似たくて一時期似たい時期があってなんか知らんけどそれで髪の毛をそれにしてくださいって言ったら全然違って顔が違ったからです。もう一度なぜ。えもうやらないです顔が違ったです。ベースが違いました。鈴鹿ありちかポルシェ会社やな。プレゼント解禁されておもちゃの欲しい漫画送らないとだっていいです。送んなくて全然。私にぜひたまってます。てかいつの時代の。なんかでもなんか長さがこんぐらいだった。セミロングまでもいかないぐらいの長さだった時かな。なんか斜めになってたんだよね。こう前が長くて後ろがちょっと短いみたいな斜めになってた。
ゆうくんびさんがあれちいかな、スポーツカーかポルシェ、カエル、あ、緑色なんだ、カナポルシェというよりボルボ、ボルボ、助けてついていけないよ。こんばんは、六本木行った、なんでなんだと思う、当ててみて。静岡プロモデルの生産量日本一だぞ。うわ、知ってる、なんか聞いたことある、浜松でしょ、お茶あり、お茶ありです、お茶ありますよ。プレゼントに称号丼には、でも私が欲しいのは高校1年生の勉強道具です。深緑さんこんばんは、もちゃんにはママプレゼント送った。え、そうなん、何送ってんのみんな、プレゼントって、え、普通何送ってるみんな、それめっちゃ気になる。みんなをさ、好きなメンバーさんとかにさ何を送ってるんですか、これめっちゃ第一気になる候補。今話したい誰かがいるってなんだっけ。あ、うわ、私一時期 LINE ミュージックにしてたわ。今日はさやりん卒業公演だった、悲しい、静岡のガンプラのせいちゃん、ん、自作の詩送っていいよ、いいよいいよみたいな、にそれ、まさやさんだ、かなぽぽ、やっほー、また来てくれてありがとう。星田まさきさんおはよう、おはー、ひーちゃんから元気けどかなぽぽはね、かなぽぽはアンテナパイス、ちょっと遠ざけよう。六本木行ったのはゲームやるため、ゲームやるため、どういうこと、ゲームやるためじゃないですよ、六本木行ったのは美術館に行きたくて行きました、六本木に行きました。その後結局でもね、渋谷とか新宿とかそこら辺行ってたから、どうなんだろう、どっちかっていうと六本木にいる時間よりも渋谷にいる時間の方が長かった、ひひひ。もーちゃんがお菓子が好きって言うから、マチセツとかバラ、バカラのグラスとか、何バカラって、バカラ、バカラ、マチセットくれるのかな、欲しいの、瞳がキラキラして、そうか、多分光の加減なんだよね。僕はアリちゃんとハッチに手作りキャスケットをお供えしました。はっ、ん、キャスケットってなんだ、京都たぬいぐみはどこや、あれは横浜行った時に撮ったやつです。ちいかわのぬいぐるみね、かわいいでしょ、2個も取った。ちいかわはどうした、ちいかわは今また向こうで寝てます。まちさん新宿ありがとう、美術館好きなの意外かも、美術館好きなんです、美術館好きなんです、意外でしょ、ぜひメール取ってください、私送りますよ、しかも撮影 OK だからいいよね。マッツさんありがとう、ハイビスカス、やったハイビスカスって言えた、噛まないで、嬉しい。マッツさんハイビスカスありがとう、嬉しい。雨の中野球見てきました、野球、野球の時期なの今、私も野球見ようかな、やっぱやっぱっていうか野球見ようかな、趣味野球女子になるかな、アイドルがよく被る帽子だよ、あああ、画家、画家みたいな、デザイン家みたいな帽子かな、あのアーシャでアカリンさんが被ってるやつ、帽子の種類、んということ、今東京にいるの、今東京にいないよ、もう服はプレゼント OK なのかね、え、OK じゃないの、服欲しい、ワンピースとか。やすりさんお疲れ、ただいま、おかえり。え、でもさ、めっちゃさ嬉しくない、だって私自分がもしさ好きなアイドルにさ服送ってさ着てくれたらめっちゃ嬉しいんだけど。皆さんおともにね、おそれのピースをおそれにしました。え、かなもち、かずきちさんこんばんは、六本木ヒルズ行ってなんのね、ん、実家の、静岡の実家から東京の六本木まで来たの、そうだやん、意外と行けるんですよ。コーチさんこんばんは、宮コーチさんこんばんは、キャスケット帽子のこと、六本木の六角形の形してる、知らない、何それ、あ、もしかしてあのイケアの帽子みたいなやつかな、芸能人が深くかぶる帽子。ヤマトさん早っ、それはベレー帽かな、あ、そうだベレー帽だ、それナッカーさんこんばんは、コロナに何やったらご祝儀でん、どういうことだ、モーさんこんばんは、服は OK よ、だってカープ勉強しないと、勉強しようかな、プレゼント送れないよまだ、俺の服欲しい、ユナとお揃いに、やった、ユナとお揃いに、お揃いにワンピース送れ、待って、どういうことえ、こだえるとお揃いにワンピース送ってくれるのちょっと待って、おもろいんだけど、どういうこと
ってるね。病院ちゃんと行ってないです。あ、見た、吉本入るらしいね。え、もともとどこにいたのって思って、私わかんないんだけど、あのなんかルールっていうか、え、吉本じゃなかったんですか NMB さんって。袋サイズ140150 違うよ、袋サイズは M ですよ、ちゃんと M。でもね、ズボンとかはね XS なんですけど、足短いんかな、上はうん S とかかな、 M とかかな。たまに M だったらでかい時あるけど、どうなんだろう。メンバーがプレゼントされた服で配信してお話し会に来たりする。え、それめっちゃ嬉しくない？今日なんとかさんがプレゼントしてくれた服着てきたんだとか言われたらもうキュンってなっちゃうじゃん。ナレーションあれちいかな、今日それこれ一緒で、皆様のあれちゃんこうやってなんかベレー帽とか気づけた。あれもその一種ってこと？六本木ランチ、ランチは渋谷です。バケットハット、あ、もうね、帽子とはね、キャップっていう帽子しか知らない。テイカーさんおはよう、自分も日曜日サマステージで六本木せよ。そうだから、そのあのぬくもりを感じてきた。ステージを見てきました。そのステージだけね、誰もいないけど。はい、じゃあ坂井ゆうたら知らん、知ってますよ。かなちゃんにトランクス送るから履いてくれる。何トランクスって、トランクルーム。リンコちゃんには僕とお揃いのパーカーを配信できてくれる。めっちゃ嬉しいやん。そのフリーサイズ、フリーサイズやばい、フリーサイズブカブカ。キッズサイズ、うん、でもね、よくキッズサイズでも見るよ。キッズ140150だと思った。え、でも全然入ると思う。ご飯食べて遅れた。私さ、そろそろさ配信やめようかな、新ラーメン食べるから。ワニャはかな、今日まださ、その友達とさカフェ行ったしか食べてないんだよね多分。ウェラスポーツさんおはよう。ソンブレロをあげる、ありがとう。アンブレラじゃなくて。モーニャはかな、帽子わからんかったら調べよう。サーセイナギさんこんばんは。キャスケットはアリちゃんさんがよくかぶってます。え、見てみよう。今日はヒーちゃんもあずみさんも咳してて、え、みんな大丈夫かな、私なんか治ってしまった、私は感想だったんかな、ガチの。あつつしんさんこんばんは。ラーメン食べてなかった、ラーメン食べました。あのあれはあそこで食べました、足柄エビのどっちかなのサービスエリアで食べました。車で行った時、なんとかロンハットが似合うかな。ロンハットって何、ロンドンハート、ロンドンあれなんだっけ、ロンドンハートみたいな。新ラーメン食べるとこ発信してくれないんですか。え、作るところから始めなきゃ。カープの推し選手は荒いと答えるときは大丈夫。 OK、 ありがとう、そうするわ。これからまたお腹壊す説、やだ本当に。お腹壊すともう本当に神様に謝りたくなるから。たかさんこんばんは。のっぴわっぴさんかなぽぽやっほー。のっぴわっぴさん、ちょっと待ってね、来たりだからもう少し、ん、ターなんとかだからもう少し。ひき肉です。ええ、なんだっけ、ひき肉です、ひき肉ですって何、ひき肉ですって何。 YouTuber、 あ、そんな YouTuber さん、なんかさっき妹がなんか言ってたんだよね。で、何それって、しかも笑いながらさふざけて言ってたからさ、何のことと思って、何それって言ったの。それ、うわ、流行りについてきないってバカにされたんですよ私。だからちょっとリック後で調べようと思う。店でラーメン食べないの？え、この前食べたよ。でもね、そう、なんかそれ言われたの。そう、パパに言われたわ。パパかな、ママの弟に言われたんかな。なんか広島行ってお店でラーメン食べないのって言われて、どこにお店あるかも分かんないし、夜出かけないし、なんか結局家で食べた方が安いって思っちゃうって言ったら、たまには行けばいいのにって言われた。確かに服かぶって着るときほっぺで引っかかれたもんだ。どんな、どこの噂。アイドルと辛いものはバズるやつっすよ。本当？でも私さ、多分みんな、じゃあ辛ラーメン食べなきゃ、食べない方がいいやんって思うほど水飲むんですよ、2リットルぐらい。もうほんと一口食べて水飲んで口の中リセットして、一口食べてもうずっと繰り返してるだけ。間違えて五本木、五本木ってあるの、トッポギみたいだね。可愛いパジャマじゃないもん。シアラーメンはいつ行くん、シアラーメンいつ連れてってくれるかな。イエローハットかなぽぽやっほー、まっぴのっぴさん、森田さんこんばんは。天上げハット、新郎かなた非常食、そうだよ、かなぽぽ T シャツサイズ150、やった、かなの分ってこと、嬉しい。漢字間違ってたから名刺なかったん、漢字間違ってたから名刺なかったん、あ、え、違うですよ、違うですよ。今日の服も似合ってたから、ありがとう。で、妹
ちょっとさ、あの壇上のさ、書く紙のやつ欲しいな。取ってほしい。めんどくさいって、ちょっと取ってこようかな。いつまでだっても私は。テンガロンハット、今日の服もにあって、ありがとう。カウボーイハットって何？いや、いらん、いらん、いらん。あ、いらんとか言っちゃった。妹さんってカナウちゃんの96倍賢いね。でもカナウの方が頭いいんですよ。ノビロさん、あれ違うかな。早い早起きして渡しましょうかな。ひき肉も右足も知らんのか。何右足って怖っ。右足って知ってる、なんで知ってんの。え、時代遅れ。 YouTube めっちゃ好きなのに、 YouTuber になりたいとか言ってんのに。うわ、もうショック。そうなんだ。氷が水でしかも家で休めなそうだ。激辛女王ね、いつでもなれますよ。準備はまた。そういう辛ラーメン作るとき水じゃなくて牛乳使おう。やだよ、そしたら辛くないじゃん。リンゴさんが頼むの大変なことになってたの。あ、なんかそれ見たことあるかも。ではです。え、嫌いなんですかね。歴代推し麺辛いの好きがち。好きがち好きがち。なんか日本語おもろ。え、そうなの。誰誰誰、歴代推し麺何人いるの。麦わら帽子に俺はなる。自分で取り行きなさい。だってさ、イソギンチャク推し。待ってどういうこと。イソギンチャク。え、え待って、ちょっと待って、よくわかんなくておもろいんだけど、イソギンチャクって何。土の子。妹ちゃん坂道で待ってるよ。だって、あ、多分無視されました。妹さん、天空の図書館。あ、天空の図書館知ってるよね。行きたいって言ってたところだよね。うん、だってそこが行きたいって言ってたところなんだって。 YouTube すでに儲からない。え、やだやだやだ。あっちゃんさん、こんばんは。来てくれてありがとう。そしてフォローもありがとうございます。今日もかい、ありがとう。そんなことないよ。奈々さんかな。ちょっと待って、のっぴまっぴさん、お礼のやつ書きたい。猫ちゃんと一緒に高速道路運転中、かなちゃんに運転できる。え、猫、猫と一緒にいるの。ありがとう、こちらこそ。にゃー、いい顔してます。え、みんな今推し発表会で、ね、待って待って、どういうこと。あ、推しのあだ名がイカってこと。ラコミンク船方さん、こんばんは。リンゴちゃんの激辛ラーメンチャレンジ、僕はかなりやめました。あ、そうだ、ミシェルボイスさんだ。コーチか。そう、コーチ、あの写真のとこだった。そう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 、それだった。カノロリがあげてくれたやつです。妹がため息たいな。カノリさんが妹を密かに狙ってますね。だって、どうですか、押してほしいと思う。押してほしい、君のことを押してほしい。いや別に、だってアイドルにはならないそうです。曲げ小僧、へそ曲げ小僧、ユーチューバーのお話です。なになに、ユーチューバーの話。イソギンチャク推し。え、イソギンチャク推し知ってる。え、知ってるの、イソギンチャク推し。イソギンチャク推し知ってる。わかんない。へそ曲げ小僧のユーチューブのお話だって。うん、ちょんまげ小僧なの。イカのぬいぐるみくまです。どういうこと。密かにじゃありません。明らかに狙ってます。だってへ、妹はアイドルにならないよ。だって、カナが強制的にオーディションを受けさせない限り。実は推しはカナパパです。僕の推しはカナパパです。やば、パパきっとね、このね、あの配信見て喜んでね、あのスクショしてますよ。あ、のぴまぴさん、あれ違う。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、本当にお願い取ってほしいな。一緒のお願いって言ったらどうする。じゃあいいや、ちょっとちょっとここで待ってて。固定できなくてね、こんな角度だけど、やば。ちょっと髪取ってくるね、一瞬。昨日さ、どこやったっけ。ママ、あったあった。え、ひざま、ひざまけ小僧って何。ひざまけ小僧って、ひざまけ小僧、わかんない、ちょまげ小僧。え、それは有名な方なの。ちょっと流行った。あ、ちょっと流行ったんだ。流行りについていけなかった。悲しい。
六本木迷子にならなかった、ならんよ、ならなかった、田舎出身だけど、よかった迷子にならなくて。小児科行かなくても普通治った。なんか寝っ転がると治るんだよね、なんだろうあれ。パパパパ僕泣いちゃうぞ。なになに、それも YouTube のセリフ。 YouTube で調べてみては。ちょっとタブレットないんだよね。ちょんまげだよ。あ、ちょんまげ小僧、ちょんまき小僧なら知ってる。あ、知ってるの、なんで私だけ知らないや。構わずにしないで、かなこちゃん詳しいのね。ふん。ソルガンにやつありがとう。イソギンシュガー、ジャガー、イソギンジャガー知ってる。あ、それは知らないだって。お父様神戸にお見合いなかった、なかったよ。渋谷も楽しそう、渋谷も楽しかった、ありがとう。リアチュとミッポンとカナ応援する、やった嬉しい。ベジックス飯さん、ぜひそこにカナの名前を入れてみてはどうですか。我なく夜の六本木は恋そうなの。六本木クラス懐かしくない。でででででおお、なんだなんだなはぁみたいな。めっちゃあれめっちゃ面白かった、六本木クラス、やばい。私もあの一員になりたい、一員になりたい。ちょっと待ってね。今日はなんか大丈夫、俺に押されて喜ぶかな。はラーメン食いに行きたい。ラーメンパパね行ってくれると思う、多分言ったら。この前昨日もラーメン行きたいって言った。生やさんこんばんは、キヤニオハカナ、脳外科行ってみ、普通的ですって言われるから。やった、英語ぴょんぴょんかな、ヤッホー。見てた、六本木行ってバーの意味。そうなの、渋谷のカラオケパンケーキ行きたかった。カラオケパンケーキって何、さすが行動力があるかなって。そう、行動力だけはあるんだよ。六本木クラス、クラス違うよ、六本木クラスっていうさテレビあったじゃん。ドゥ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 、ウォー、なんちゃらガチャホーみたいな、平手友梨奈さんが出てたやつ。てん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 、よし、オッケー。パパさんなら押しましょう、オッケー。うん、パパならいいよ。イソギンチャクタイガー、え、そうなの、パパさんに教えん、意外とおしゃれやん、お強い。どういうこと、私は何だと思ってたんだ、おしゃれ、おしゃれじゃないと思ってた、意外とおしゃれな女なんです。クククク、ギ、六本のシースーが夢でした。あ、確かに、カナパパ俺押しないやろ。そう、カノリさん、カノリさんの話をね、パパずっとしてる。ソラがおやつさんも話してるよ、の話もしてる。今日のメロンソーダ映るかな、ちゃん可愛かった。本当？嬉しかった、嬉しかったじゃない、嬉しい、あれで撮ってくれた。しかもさ、なんかさ、相手もさアイドルさんだからさ、なんか写真の撮り方とかめっちゃうまいの。もうちょっとこっち向いてとかさ、かなよりも全然アイドル長くやってるから、その、 なんだろう、いろいろ写真のコツとかも知ってるじゃん。だからさ嬉しい、可愛く撮ってくれて。唐揚げ六本木クラス出演直送、どういうことだ、入力間違えた、唐揚げん、六本木クラスのドラマ聖地巡礼しましたか、え、してみたい、え、できるん、したい、どう
え、してみよう。ちょっと誰か行こうよ。ソーリーさんあれっちかな。六本木クラスは平手になった。そう、カナパパはカノリさん推しだったえ、でも空が皆さんの話をめっちゃしてるよ。どやってる、あれっちかな。 KHK さんカナポ、どやってる、どうやってる。まあね、私だってできるもん。ジキソ、ジ、ジソギンチャク、ジソギンチャクみたい。ジソギンチャクじゃなくてなんだっけ、ジソギンチャク、なんだっけ忘れちゃった。ジソギンチャクみたいな生き物いるよね。ジキソって言うんだ。ジキソってどういう意味かもわからんけど。ミキヤくんおはよう。ちょっと待って、マッピドッピさん書いた、書いた。静岡から新幹線、新幹線じゃで行ってないよ。ありがとうございます。この前のやつをライブの日かな、まだ書いてなかったよね私。ちょっとごめんなさい、ありがとうございました。キュン、ありがとうございます。嬉しい。はにゃ、はい、ありがとうのっぴまっぴさん。しげるさん履くの急ぎんちゃが。妹笑われてるやろ。もう私はいつも鼻で笑われてしまう。勝訴、はい、そう、直訴。赤いのかなぽ投げない声も鳴っちゃった。え、泣かないで。急ぎん着かい。そうだ、急ぎん着だ。じ、なんだっけ、あとね、なんて言った私。じそぎん着。あ、似てる、推し。クレヨンしんちょいなかった。相手に直接言うことはち、え、なんか言ったの。室美さん、こんにちは。ミルクティーよろしく、触れちいかな。明日9時に起きたツイッターに貼ってた番組見ろよ。え、最近、え、いつ、いつ起きてた、最近のやつ。うわ、見ようと思ってやめたんだ。よし、見よう。待ってライブからもうすぐ1週間ね。早い、めっちゃ早い。寂しい。またライブしたいんだけど。イソギンチャクジャガー、イソギンチャクとジャガーはさに、じゃあイソギンチャクでいいか。チーカナがチーカンを撮ったのもすごいでしょ。2個も可愛いでしょ。あれめっちゃ可愛いでしょ。まだね、いっぱい写真ありますから。チーカワのところの写真も待っててね。パパさん、俺の話はいいですから。パパさん、俺の話もよくしてますから。それがおやつさんの話もしてますよ。六本木クラスとか、アマンドの左横の坂道下とか何度か撮ってました。ん？何、どこだ？ちょっと。私、六本木中在住じゃないんですよ。ムーさん、六本木在住ですか？重罪ですか？重罪？罪重そうだね。ジソギンチャク、欅坂、え、見に行ってない、全然。ジキソ、何って言ったよ。そう聞いた。カラチャリガト、こちらこそ。やっぱさ、スタンディングのライブよかる。私もさ、こうやってうおうおうってやりたい、一緒に。え、私さ、いつかさ、いつかさ、私もさ、そのそっち側に行きたいんでさ、ぜひ仲間になってください。いつか私もそっち側に行って一緒にさ、みんなとペンライト振りたいです。でもたまにさ、ステージにも立ちたいからさ、たまにそっち行こうかな。こんばんは、高木さん。重罪、重罪こないだ重罪、そういう、そういう重罪か。え、待って、重罪って なんだっけ大丈夫、重罪、重罪は在住、待って、在住と重罪が分かんなくなる。重罪と在住の違いとは。違うでしょ、違うみたい。カナを見たい、行きたい。港区女子、港区女子ってなんだっけ。重罪、六本木には木が6本ある。そうなの、6本しかないの。いやいや、いかないんか。重罪、一緒にコールしようよ。え、カナもしたい。え、カナもそっち側に入れてくださいよ。カナもそっち行きたい。私、六本木在住じゃないんですよ。なんかさ、ゆいちゃんが言ったらさ、なんかまあ、そうだったんだ、みたいになるかもしれないけどさ、私が言ったらさ、知ってた、知ってたってなるよね。あの前に来て、なんでなんで？練り歩きすればいいじゃん。練り歩き？なんか、歩きにくそうだね。池袋在住、在住か！池袋在住です。池袋いいな。池袋行ったことあるよ。どこに行ったかって言われたら忘れたけど、
カオさんあれちいかな。え、なんだっけ、池袋行ったことあるよ、本当に。嘘じゃないよ。カナウナで。ん？やっほー、カオさん。俺でよければいつでもライブ交代するよ。え、小平交代してよ。立ってるだけでもいいから、センターとかで。立ってるだけでもいいから、もう交換して私はファンの方行きたいので。ぜひ、テレビ朝日見に行ったミュージックステーション出れるかも。テレビ朝日見に行きました。テレビ朝日。グッズコーナー見に行って、ドラえもんがいっぱいいて帰ってきた。くにちゃんあれちいかな。在住やろ。在住か。住在じゃないか。日夜フレッツあれちいかな。横浜のフェスで客席の方に来れば OK。 確かに自分のさ出番がなくなったら客席の方に来れば OK じゃない。やっぱやばやばやば、それ行っちゃおうもん。え、行っていいんですかね、大体行ってる、そういうのってなし。東京都在住、東方、私港区女子には近寄るなってよく言われるぞ。なんで六本木いいな、ちなわい都民だけど。都民いいな、都民。え、何都民、次は広島。え、都民ってなんだっけ。あ、東京都民ってことか。どこ、六本木都民ってこと。都民、次は広島。任せて、まさかさん現在広島在住です。全然東京女子やん。東京女子なわけないじゃん、遊び行ってるだけですよ。いつか絶対住むんだから。東京って田舎の集まりって聞いたことあるかも。こうやって私みたいな人が行くから。ウエストゲートパークって何それ、聞いたことないわ。ペンライト何しとる、え、じゃみんなで黄緑と緑を振る、誰かに向かって、そこにはいない誰かに向かって。絶対池袋来たことないやん。え、あるよ、池袋のなんか水族館みたいなとこ行った。あ、え、それそれそれ、サンシャイン水族館だ。じゃこれ遠足で行ったんだ、遠足でなんか行ったなと思って。え、でも私さ品川の水族館も行ったことあるよ。え、品川の水族館もサンシャイン水族館って名前じゃないの。何かかる、わかんない。池袋区こっち側に来たら俺はステージ上の誰を応援すればいい。そこにはいないいでかな。今日も可愛い、ありがとう。いかなブログでジェリージェットスキーやったのセレブリティ。ジェットスキーって何。まさかさんありがとう。山ちゃん山ちゃん綺麗だろっていうか、あ綺麗ね、裏富士って言ったら綺麗ってさ。何、裏富士ってどういうこと。裏からの富士さんってこと。やった、富士のことを褒めてくれてありがとう。代官山自由が丘、代官山自由が丘。あ、行ったことある、カフェに行ったことあるかも。カフェに行きました、そこのカフェによく行きます。袋行ったのはアニメイトと羊カフェやな。池袋違うよ、アニメイトはね私ねついて断ったけど自ら行ったことはない。アニメあんまかね、立ってるだけにかマネキンオーラあるし。マネキンオーラの言えば顔描いちゃおう。今日もお疲れ様、ありがとうサージカル様。後から怒られたければ、港区民、え、もう11時なの、はにゃ、池袋は最初に。え、じゃ品川はなんだっけ、静岡連続で最初に静岡、遠足じゃない、なんだっけ、修学旅行だ、遠足じゃなかった、修学旅行で東京、小学校の頃か、東京のディズニーとか行くじゃん、で浅草とかいるじゃん、そのついでに確かサンシャイン水族館行った気がする。サンシャイン60歳も行くようにしてな。池袋区いいね、絶対違うやん、恥ずかしい、もうやだよ。ポコさんこんばんは、昔こぶこ袋の水族館にピアノを見に行った。え、池袋のこと袋っていうの、みんな私も真似しよう。カナパ行っちゃダメ、分かった、超おしゃれやん、超おしゃれなわけないじゃん、普通の女の子だよ。チャーティショクさんこんばんは、ロポイントでさ金でしわかる、めっちゃわかる、私もなんかいつか行きたいな、いいな、私も連れてって誰か。ハイチコンバーサージェイスティナーの紹介から昔、私も行きたいです。池袋サンシャインのかサンリオカフェにもおいでな。え、行きたい、サンリオカフェ、サンリオかわいいかわいい。サンシャイン池崎さんだ。好きだった、ちょっとナッカーさんありがとう、あの会を、修学旅行そうだ、もう今日さなんかさ頭が回ってないの。袋中よげてる、中野ブーロードウェイってなんだ。浅草区も行ったよーん、浅草も行きました。浅草区かえ待って、バカにしてる、浅草区って本当浅草区じゃないんでしょう、神奈川浅草区だと思ってるから浅草区パクって言ったんでしょう。ウエストゲートって何、浦原宿は行きましたか、浦原宿、原宿はよく行くけど、あ、よくじゃない、間違えた、行きますけど、
歌舞伎町には行かなかった。歌舞伎町に用はないんですよ。クワンクワンさんこんばんは。池袋ジャスティス池袋じゃないんですか。好きなみたいに言うな池袋じゃないんですか。え、すごっ、池袋と袋に分かれてる。袋って何、袋でいいじゃん、もうじゃんスーパー袋でいいじゃん。マッピの、あ、のっぴまっぴさんありがとう、貝殻嬉しい。カブさっき食べたやつ、格好でポンポンブリーカフェもおすすめ原宿の。え、かわいいかわいいかわいい。台東区かわいいフェスティバル、かわいいフェスティバル100年くらい前。そうなの、じゃあもう変わったの。玉区、それはあれか、んサンリオピューロランド。わかな、加藤さん、あ、加藤さんだよ、ほー、来てくれてありがとう。こ、こじき、こじきって、私がこじきだと思ってるんですか。池袋悪いことすんなって言ってんじゃねえの、かっこいいことしてんのって言ってんのって言えばよかった。かっこ悪いことすんじゃねえよって言えばいいよってこと。池袋で何ですよ、なんかのセリフでしょ、なんかのセリフでしょ、聞いたことないけど。一番大きいポケット戦闘モンスターも池袋にある。え、パパポケ戦大好きだよ。こないだ横浜のポケ戦も行ったし、こないだでもないけどポケ戦行ってきました、イエーイ。でパパが楽しそうでした。一番パパと妹が好きです、ポケモンカード。大田区、うん、誰それ。浅草若い子に流行ってる最近、確かに食べ歩きとかね、あの浴衣着たりね、私も好きだし。ガチャガチャの森、え、どこにあるの、美術館、ガラスの森美術館。品川か、分かんなくなっちゃった。屋形船、屋形船乗りたい、ちょっと連れてって、かな、もう都会に染まらないで大丈夫、私はいつまでも静岡の田舎娘だから袋って呼ぶわ今日から。え、かなのことをやばい、むっちゃんかな、ぽだいだい触れちいかな、起きたらかなちゃんいた、やった、それ幸せじゃん。加藤さんおはよう、そうなの、竹尾触れちいかな、裏腹みゆさん、パパとみーさん、こんにちは、こんばんは、おれちいかな。サンリオのキャラクターくろみちゃんが好きです。あ、なんかでもにわかとか言われてしまうかもしれないから、そんなめっちゃ好きですとか、もう命かけて好きですとか、そういうことはあんまり言わないでしょう。わおばばさんおはかな、クリエイターが欲しいの、なんだろう、いわぐっぴーポケカ戦違う、何ポケカ戦って何、ポケ戦のポケカ、違う、ポケ戦は好きですよ。ポケカのやつをよくパパがやってる、なんか開けるやつ、袋かな、そう、いつかなかな、そう、え、かな、関東民だよ、もともとキングのセリフ、ん、焼肉キング、奥渋ってところもありまして、え、じゃあ朝渋もある。羽田空港、大田区です。羽田、成田が奥か、横浜クルーズ、え、横浜クルーズしたい、横浜クルーズフェスティバルしたい。お、大田区、みんなで屋形船ツールツアー開催してや、え、したい、え、ぜひ見てますか、上江さん、カヌーに乗りたい、え、どういうこと、どういうこと、自分で漕ぐん、え、なんかあるよね、でも山下りみたいな、可愛いですね。そんなことないよ、ありがとう、ゆうさん嬉しい。え、最近ついにハマってるの、テスト勉強、カナダのことをしてくださいよ、ぜひプレゼント鍵にされたら、え、頑張る。ウエストゲートパーク難しい、何カナウファンです、田舎っぺカナウファン、ワイポンポン派、仲間、おい、クラミちゃん、オキさんと一緒、やった、嬉しい。リンコさんが港区女子目指すわってよく言ってたですよね、まあ港区女子さんはね、きっと綺麗な方が多いのでしょうか。私はそういう顔の系統ではないと思うんですよね、いつも思うんですけどポムイチか、東京で行ってみたい場所はディズニーサンリオ以外で、西武園遊園地、さっき言ってましたよね、え、いいじゃん、めっちゃ屋形船、ご飯食べたい。クロムちゃん好きですよ、いいんじゃないですか、好きです、父とポケカ対戦したい。え、何ポケカ対戦って、出てこい、僕のポケモンピカチュウとか、そういうことするのおもろ、いいやん、カナダパパ大好きだよポケカ、しな、こないだ
ぜひどうぞ私のパパと遊んでください、みんな暇そうなので。成田は千葉、あ、成田千葉か、遠いなと思ったんだよ、東京駅から行った時。てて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 、ててて、カナウでヌーコンを砕いて、何それ、エアコン、新潟だったらタライブね、え、なにタライ、タライってあれは、なんかオケみたいなやつ、え、確かにファンクラブ私できるのかな、スカイツリー私も好き、でもさ、東京行きたいって言ってどこ行きたいのって言われてさ、スカイツリー一人で行きたいのよって言ったらびっくりされた、一人でみたいな、え、神戸クルーズしたい、高いよな、4000円ぐらいしたよね、なんか高いやつは。感想も書くように、え、読書感想は私いつもさ、あの本のさ前に書いてあるさ帯みたいなやつに書いてあるやつちょっとパクってたよ。港区だった、品川駅、港区、じゃあ私品川駅に住もうかな、レジャーシート引いて天竜川男子目指します、やばいや天竜川男子やばい、めっちゃおもろい、天竜川男子やばプレゼント解禁されたら何を買おうくれて、ほんと嬉しい、ちょっとなんか待ってるね、めっちゃ早くプレゼント解禁しますように、解禁しますように、プレゼントが、プレゼント解禁しますように、見てこれ、へにょへにょなる駿河区女子、我慢できない駿河区女子、じゃあ私東京タワーのてっぺん女子でいいよ、東京タワーのてっぺんに立ってみたいんだよね、見てすごくない、西武園遊園地は埼玉かも、あ、埼玉なの、東京じゃないの、暇そう一尊星、誰だ、遠くてすまんな、え、違うよ違うよ、え、成田空港に住んでるの、もしかしてレジャーシート引いてダースンさん、え、成田でもなんかいっぱい駅があった、私わかんない、1回しか行ったことないからさ、あ、駅じゃないかなんていうの、なんかいっぱいなんかあってさ、第1ゲートみたいな、第2ゲート、第3ゲートみたいな、私もしさゾンビがさ世界で流行ったらそこに逃げようと思ったもん、割と高さもあったからさ逃げれるよね、100m ランナーさんこんばんは、西武園は所沢、え、行きたい、あそこハリポタスタジオ開園してるね、そう、そこに今日はね行ってきたらしいです、いとこが途中まで一緒に行って、私はよく撮ってないから私は行かなかったけど、品川駅にレジャーシート、すごいな、おっと千葉、成田が千葉で遠いだと、ディズニーの千葉なんだが、ちディズニーはめっちゃ近いよね、私よく行くよ、前浜なんか駅で降りて、プレゼント書きつつ誰もびっくりするかなであった、ちゃんと解くからね、ショールームで、少なくとも恋に幸せになほしい、え、神戸のタワー見て私はそこに住むと決めたから、いつかいつか成田空港の滑走路の中に住んでる人おるよね、え、どうやって、どうやって、どうやって、家あるのそこに、たまたま1個立っちゃったとか間違えて、レジャーシート引いて住めば立派な天竜川男子ですかね、確かにいいじゃん、レジャーシート引いて住めばテントとか張ってね、意外と住めるんじゃないですか、天竜川男子、今日からハゼチ天竜川男子で、成田はなぎの名店が多い、え、そうなの、成田空港行った時うどん食べたわ普通に、叶えのプレゼントは漢字ドリル、英語文何がいい、え、道徳ドリル、マイハム STU、 おたしの場所じゃん、何おたしの場所ってどういうこと、マイハマディズニーに行くってこと、僕よく天竜川、天竜川男子かもしれない、河川敷走ってんの、天竜川男子じゃんそれ、河川敷男子でいっかじゃん、坂の子のまみれさんは、新宿の早いや、ダンボールです、どういうことどういうこと、ダンボールかぶってるの、ジブリパークは行く予定ないの、ジブリパーク行きたいんですよね、家族で行きたい、どうしよう、行きたいから行きたいですけど、どうしよう、ジブリパーク行きたいんだけどね、予約取れるんですか、もう答えるアロハ、スイッチだねアロハって、アロハありがとう、答えるハートありがとう、やった嬉しい、キュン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 として、あとありがとうございます、この間やった、チーバクの口の当たりすび、え、チーバクの口、もしかしてそうやって下の方ってことちょっと待って、チーバくんさ調べたのに忘れちゃった、記憶にございません、チーバくんか、口か、あ、多分上か、成田には新勝寺という大きなお寺がありましたの、おお、ちら、何かあったりして、あんまりそうなの、
何があったらするの？カリさんグーありがとう、嬉しい。カリさんありがとう、グッドありがとうございます。いいねとグッドパターンお願いします。輝かそう、そうなの？と羽田空港で、じゃあ飛行機で行ったんかな。2個まだ3個。羽田空港今はどちらが終わってない、すいません。あたなかそうかそうか、どういうことだ。テイカーさんもハートありがとう、やったー、キュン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 。ジブリのあずみさん、あずみさんとあずみさんもジブリ好きだったよ。あずみさん2人いる、ジブリ好きだね。聞いた、行きたい。成田空港もやぎの一つ、東成田駅来てみてね。え、何がある、行きたい、ぜひ。待ってます、待ってます、行ってみます。間違えた、プレゼントでチーバくんグッズを送りつけるわ。え、壁に飾ろう。私さ、割とそういうのさ興味あるんだよね。そういうぬいぐるみとかさ、キャラクターとかさ、キーホルダーとか。だから待ってるね、壁に飾るから。ダースさん、やった、チーバくん楽しみ。チーバくんとお友達になれるかな。帝国さんこんばんは。この時期天竜川の発祥者、みんなでバーベキューしてるよ。バーベキュー系男子。あ、妹が寝ちゃった、かわいい。今なんかスースー音がすると思ったら寝てました。そういうところもかわいいですね。相当お疲れてたんですかね。空港内もいろんなお店、そう、私さ調子乗ってさ、おっきいさ空港のさ、あのカートをしたりしてみた。肌の調子も良さそう。そう、よいよ、めっちゃかな子おやすみかわいいよね。かなちゃんって抜精、何それ、何それ、抜精って何、何それ、剥がす系のものってこと。かなたんかわいい、そんなことないよ、ジブリ8月分買えるけどね、きっと。え、じゃあまだまだあるってこと。かなこグッナイミルクティーよろしくさん、くーな、かなこさん、いびきうるさい、いびきじゃない、スースーしてたかわいいでしょ。で空いてればたった40分。どういうこと、どういうこと。前浜から成田空港は空いてればたった40分。え、同じ千葉なのに40分分かるんや。何、妹が寝たらとかなちゃんそこがある。え、絶対変わってあげない、絶対変わってあげないから。ふん、かなの特権ですね。今日かなたち並べしないよ、してよ。剥製、何剥製って。ああ、よく動物剥製とかいうやつ。そろそろ妹がちょっと睡眠をしてしまって、ここでリビングで睡眠をしてしまって、あの多分スースー聞こえてくるので、そろそろ配信終わりにします、ごめんなさい。もう時間なしね、そろそろ。13位黒白さん、12位イエロー、11位オーツアットンさん、10位カリさん、9位ナッカーさん、8位ダースーさん、7位キッチンさん、6位ヤマショーさん、5位 TM さん、4位お金持ち先生さん、3位ハンシタン、2位空が鬼になってさん、1位はドゥルルズン、マッチさん、マッチさんありがとう、マッチさんありがとうね。ちょっと待ってね、確認、瞬時に書きます。どこから配信してるんだ、実家です。パパさんおやすみなさい、ダンクス。リア充が降りてくるのがごめん、そんな嫌だよね、もうイチャイチャすんなよって。言ってやれ、言ってやれ、本気で美人だと思う、嬉しい、本当。確かに40分で行けないわ、すごっ。金が近づくから身を壊れるかって思ってイヤホンしてないの、どういうことだ。またね、マッツさん、ちょっと待ってね、ちょっとまたね、どっか行かないでどっか行かないで、ちょっと待ってよ。
よし、オッケー。ありがとう、グリオさんだ。明日は9時に起きて NHK 見ろよ。任せてください。最近早起きハマってるね。ライオブさん、お疲れ様、ありがとう。声大きい。ほんと？いつもコメント待ってますパパね、コメントしてますよ、たまに。レンガ壁が見えて、そうだよ。マッチさん、ありがとうございました。見える、読めるかな、こんなちっちゃくて薄かった。ちょっと待ってね。マッチさん、ありがとう。オッケー、ありがとうございました。私、妹が寝てしまったので、そろそろ配信終わりにします。すごくありがとう、お疲れ様。9時に起きて NHK 見ます。クリアさん、こんばんは。足ありがとう、まさかさん。声が大きいの、ごめん。かなう、あ、そうそうそう、空がいやさん、ありがとう。ハッシュタグいでかなう、かなうの夢かなう、かなうレターでツイートすると、この配信の後、かなうの家族が見ます。そうです。かなうも見ます。マルさん、かなう。静岡市駿河区で移動いたらいい。高校時代の、ん？手流がだし。ありがとう、おやすみ、明日ね。ありがとう、配信。美術館の中は撮影禁止じゃないよ。乗っけていいって言われたら乗せるね。撮影禁止じゃない。撮っていいところもあるし、ダメなところもあって、撮っていいところは撮ってきたよ。ありがとう、お疲れ様。一個早く寝るんだよ。辛ラーメン食べちゃうもん。おやすみ、バイバイ。